来てくれたんだね、はあ、今は修行中座禅をしてた居眠りして 違うよこれもれっきとした修行の一っんだから近場にこんな修行にぴったりの場所があったなんて幸せまるで。 夢を見てるみたいな気分この幸せも全部先生のおかげなのかなほら先生もそんなところにいないで。 私と一緒に。